最近暑くない？で、梅雨明けてないのになんかさ、カラカラじゃなかった今日。ちょっとしんどすぎるな、今日。ね、今日やばかったよね。夏って毎回そのいいイメージがなぜかあるけどさ、うん、始まると終わってるよ。性能として。確かにね。みんな夏をよく歌いすぎてんだよな。そう、歌だといいんだよな、夏。うん、だからそのいろんな夏の歌を、その適正な位置に戻していく作業をしなきゃいけない今日は。夏の歌戻していくか俺らで。うん。あと、あと何？あと何ってまだ一個一個出てない。あ、まだ一個も出してない。あ、まだ一個も出てない。夏の歌といえば何？あれ、サザンで考えるか。夏といえば。あ、サザンね。サザンが夏をね有名にしたから。それまで夏ってあんまり知名度なかった。そんなわけねえだろ。青い渚を走り、恋の季節がやってくる。まずここがおかしいよね。はいはいはい、恋の季節っておい。うん、まあそうか。うん。恋の季節、いや、恋はいつしたっていいだろ。お前、いいこと言うな。いつだって恋の季節だろ、そんなこと言い出したら。って思いますね。確かに。だから、うん、そこの部分を変えなければいけないね。うん。恋の季節はちょっと嘘すぎるね。嘘すぎる。冬だって、エモーショナルだしね。そうなんだよ。春だってさ、出会いであって別れもあって、ね、秋は少し物寂しいというこの感じ。いつだって恋は表裏一体なんだよ、季節が。誰なんだよ、こいつ。こいつ、恋の何なんだよ。青い渚を走り、脇の下が湿ってくる。いやいや、嫌いになっちゃうね。夏めっちゃ嫌いになっちゃう、これ。この歌も嫌いになっちゃうし。こんぐらいにしとかないと。あ、でもそっか、夏の評価が、ね。夏の評価が正しいところに。夏は実際そうだよね、確かに。そうだよ。A メロでこんなんだからね。渚ってちょっとかっこよすぎませんか？まあまあまあね、うん。こんな贅沢な表現を夏に対してもったいなくないとはちょっと思うな。渚も LG、うん。でもその海辺っていうのは表現 しないとあれだよね。あ、まあ海はそうか、必要か。そう。うん。まあだから、まあ普通に考えたら。うんうん、日焼けの皮をパクリ、脇の下が湿ってくる。いや、キモすぎる。ちょっと主人公キモすぎるって。そんなキモいのね。ジョニーですか、それが。え、気候走ってるジョニーがなんか。小学校でもギリいなかったな、それ。でもサビもね。うん、こうなってくるとサビも気になってくるよね。サビもそうね。だから好きだと言って天使になって、そうして笑ってもう一度だね。うん、天使がな、綺麗すぎる。ちょっと綺麗すぎだろ。まあ綺麗すぎか、さすがに。なんか夏しか天使がいないみたいな、多分この、うん、君に対して好きだという気持ちがさ、うん、この天使という言葉に表れてるところなんですか。え、じゃあ冬は天使じゃないんですか。めんどくせえな、この国会議員。おかしいと思う、それは。うん、この議員ちょっとめんどくせえな。その辺の説明はどうですか。できるんですかって。なるほどね。だから、うん、何気ない日常を切り取るぐらいがちょうどいいんだよ。あ、そんな天使なんだよ。うん、そうだから大きな存在出さないで。君とオセロをやって、まぐれで勝って、乳首触ってもう一度ぐらいにしとくか。いや、何してんだよ。いや、ぐらいにしとくかじゃね。そんぐらいにしとくかじゃ。そんぐらいがでかすぎるってよ。ダメージとしてよ、お前。そのぐらいがさ。お前、これがそのぐらい？感性、感性。お前の感性。めっちゃオセロ弱いんだ、ジョニーは。到底勝てるはずもない勝負だったけども、偶然勝ったゲームで、
最後ちくさは。そうです。ご褒美で、ご褒美にね。ご褒美じゃねえ。ちょっとキモいな。あ、向こうもシースルーだ。何向こうもシースルー。ちょっと初めての状況が。向こうシースルー。向こうシースルーなの。夏だね。夏そんなんなお前。お前の中じゃ。あとある。お前の中で許せない夏の歌。夏の歌なんだろうな。夏色とか。あ、夏色ね。うん。もう夏だしね、うん、駐車場の猫はあくびをしながら今日も一日を過ごしている、うん、まあこれはまあいいか、まあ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 ね、うん、何も変わらない、穏やかな街並み、みんな夏が来たって浮かれ気分なのに、君は一人さえない顔をしてるね、そうだ君に見せたいものがあるんだ、大きな5時半の夕焼け、子供の頃と同じように海も空も雲も僕らでさえも染めてゆくから、雪ますの方いいかえ、うん、行きます、染めて行きます、あ、行きます、なんかある、あと夏の歌、あ、めっちゃ評価高えじゃん夏色お前の夏の夏色の評価高っもうほぼ100点なんだあれ夏の歌として唯一行きます行くからの方が絶対いいよそんなもんまあでもな、やっぱ夏色サビはあれか、あ、そう、サビまで見て、サビまで見てよ、そりゃそうよ、そうか、うん、この長い長い下り坂を君を自転車の後ろに乗せてブレーキいっぱい握りしめてゆっくりゆっくり下って、下りますのいいかもしれないね、よくねえよ大ファン、お前ユズユズの大ファンじゃないこの人、ね、下り切ったよユズがこいつの査定をかいくぐってユズってすげえんだやっぱり